皆さんこんにちは。顕微バランスデザイナーの山本勝子です。山本勝子って誰よというハテナマークがついていらっしゃる方のために、初めましてのご挨拶代わりに、私の自己紹介をさせていただこうと思います。看護師として助産師として私は40年余り、臨床現場はもちろんですけれども教育現場、そして厚生労働省の仕事などなどさせていただいて過ごしてまいりました。ですけれどもその40年の職業人生の中で、健康でご機嫌さんでなんか本当に元気に仕事ができた期間ってほとんどないというのが私の現状でした。本当に恥ずかしくて情けないんですけれどもそれが事実です。と言いますのも私は35歳の時に首の痛みが突然発症しました。そしてその首の痛みに付随した全身の不快な症状がたくさん出てしまいまして、その痛みや不快な症状に30年間ほど悩まされ続けたんですね。で病院どこに行ってもそれから耳鼻科とか内科とか、脳神経外科とかいろんなどの科にかかっても特別な所見が出ないんですね。つまりその治療方法がないということなんです。なのでまあお定まりの対症療法ね、鎮痛剤を使うとかそれから湿布をするとか神経ブロックをするとかね、そういうふうなことでだましだましきましたけれども治る気配は一向にありませんでした。でも私の気持ちの中ではその病院に行って、検査をしていただいて先生が特別悪いところがないって言うんだったらば私は健康なんだろう、であとは自分の気力で頑張ればいいんだってそういうふうに思いまして、とにかく自分の体に鞭を打って頑張り続けました。でも42歳のある日やはり体が悲鳴を上げてもう働くのは嫌だと言って、完全にブレーカーが落ちてしまいました。即刻その日のうちに入院が決まりました。それから私は3年間ほど暗いどん底の人生を過ごすことになりました。その間には私はもう私の人生は終わったなって思える瞬間があったり、死んだ方が楽になるかもしれないって思うようなね、そんな風な時期もありました。でも私のここの心の中に小さな小さな希望の灯火が灯っていました。絶対元気になる、絶対完全復活する、そんな小さな小さな灯火でした。その灯火に助けられて私は、元気になるために何でも試したし、そして学ぶっていうことを続けてきました。特に、中医学をはじめとした伝統的な医学ですね、それから日本古来に伝わっている伝統的な健康法、それからおばあちゃんの知恵と言われるような手当て法などなどをたくさん学び、そして毎日実践しました。そして気がついた時にはもう二度と白衣なんか着ない、二度と病院関係の仕事はしないって思っていたにもかかわらず、ある素敵な産院で私は白衣を着てフル回転で生き生きと仕事することができるまで回復をしました。でも60歳を超えても首の痛みだけはどうしても取れなかったんです。もう首の痛み、これは許せなかったんですね。でもう60歳を超えてから私は残りの人生をもう自分自身のためだけではなく誰かのために役に立つような仕事をしたい、それから私の大好きな職場にその何でしょう、御礼ですかね、その恩返しをしたいっていうふうに思っていたので、もっともっとパワフルな自分が欲しかったんですね。なので首の痛みを取りたかったんです。で、探し求めて首の専門病院っていうところを見つけました。そして喜びさんでそこに入院をしました。
ですけれども、結論から言うと治りませんでした。私には合わなかったんですね。そして結局4ヶ月入院したんですけれども、治ることがなく、私はもうその治療法に見切りをつけて自主退院という形で退院をしてきました。もう心が折れたまんま、もうどうするんだろうというくらい折れてしまった気持ちを立て直すのに相当時間がかかりました。そんなある日、またまた大事件が起きました。新車で私は大きな事故を起こしてしまいました。もう修理が効かないくらいの、車が、めちゃめちゃになるような事故でした。ですけれども、交差点の真ん中で意識が戻った瞬間、私の五体は満足なままそこにありました。父と母、亡くなった両親が私を守ってくれた、そういうふうに思いました。それから半年ぐらい、やはりまた首の痛みとめまい等々に苦しめられましたけれども、そんな経験を通しながら、私はとてもとてもとても大事なことに気づかされました。そういう経験がなければ気づくことがなかったと思います。それは何でしょうか。たった一つ大事なこと、これです。それは、私のように自律神経失調症とか不定愁訴、あるいは更年期障害、あるいは胸郭出口症候群というふうな診断名をつけられるような病気は、本人にとっては本当に苦しいんだけれども、命には別状ないんですね。ですから、その病院ではそういう、病気に対してなすすべを持っていないんです。現代医学は救急医療に関しては素晴らしい能力を発揮します。で、その恩恵を私たちはたくさん受けています。で、私自身も骨折した時とか、両親とか家族が、大変な目に遭った時は、現代医学の恩恵をたくさん受けさせてもらいました。本当に感謝しました。ですけれども、現代医学は万能ではないということなんですね。だから、私のような、原因がわからない、データとして現れないような病気の場合は、病院に行くだけ無駄だということです。そして私はもう一つ気づくことができました。それは、首の痛みを完全に取ることはできませんでした。でも私は3年間どん底の、健康状態から、私は東洋医学的な、伝統医学的なものを使いながら、どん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 健康になっていったという事実なんですね。で、私は あらゆる代替療法を試し学ぶということをしてきました。なので、私が自分の主治医になって、私が治せばいいんだっていうところに思いが至ったんですね。そして私はもう病院、現代医学の病院に依存することはやめよう、そして自分の体は自分が治そうというふうに覚悟を決めました。そしてその覚悟が自分の腑にストーンって落ちた時に、私のこの60兆の細胞が健康になる方向、健康になる方法、健康になる方向というふうに黙っていても動き出してくれました。そして気がついた時には、もうあれだけ苦しんだ首の痛み、全身の不快症状、3回の病院に入院しても治らなかった、首の専門病院に4ヶ月入院しても治らなかった首の痛みと全身の不調、それを自分自身のメソッドで治すことができたのです。今私は生まれてこの方最高の健康状態を享受していますし、最高にご機嫌な毎日を送ることができています。この私のオリジナルメソッドを
仲間たちが山本式顕微バランスメソッドと名付けてくれました。女性に生まれた以上、いくつになってもどんな時でもやはり健康と美しさは憧れであり手にしたいものだと確信をしています。そしてその健康と美しさを手に入れるために最も大事なこと、それはバランスです。私はそのバランスを取ることができるようになったので、こうやって健康を手にすることができました。そんな私がなぜ今こうやって動画を撮っているのでしょうか。カメラの前に座っているのでしょうか。以前の私だったらば考えられないことをしています。それはなぜかというと、私のように病院に行ってもなすすべがなくて、対症療法しか治療方法がない、そういう病気で苦しんでいる方、私は職業柄たくさんの方がいるということを知っています。ですから今68歳の私、残りの人生30年50年なんてないです。ですから残りの人生、誰かのためにこの命を使うことに決めました。ですからこうやって今カメラの前に座っています。私の夢は60になっても70になっても80になっても、とにかくもう周りの人からもううるさいって言われるくらい元気なおばちゃんやおばあちゃんをこの日本にたくさん作ることです。そしてこの日本を、あの元気だった日本に復活させること、それが私の夢でありミッションです。私のメソッドが大事な人のもとに届きますように。